始まりました。アールズトークトーク MC の R です。よろしくお願いします。本日のコーナーは新コーナーバイアス通信局です。このコーナーでは MC の R が日常の中でふと気がついたこれってバイアスかもという思い込みやズレについてトークします。気づけば当たり前にしてきたこと、見過ごしていた点、小さな違和感から大きな問いが見えてくるかもしれません。イットで考えたことをざっとで出力しても独り言だわな。言葉のバイアス。これどういうことかというと、英語を勉強していると、そこをわざわざ言葉で表現するのかと思う言葉の表現の違いを感じることがあって、その一つがこのイットなのかザットなのかっていう違いなんですよ。それぞれの使い方の違いがわからなくて AI に聞いてみたところ、大まかに言うと、it は自分の中に確かにあるもの、that はそのようにとかこのようにのような相手に主張したいことをそれぞれ指すよって言われたんですよね。だからもし自分でやり方を説明した後に、それって素敵じゃないと言いたかったら、That's a brilliant idea, right? みたいに言うと。英語の発音についてはちょっといまいちなんですけれどもとにかくもう明示してあるものを指すからThatになるということで、これを知った時に英語ってその違いをすごく明確に言い分けるんだなと思ったと同時に、自分が今までどれだけその違いを日本語でも曖昧なまま人と話してきたか、もっと言えばこの YouTube でも曖昧なままお話ししてきたかっていうことが分かったんです。生きてくる中で知識の違いや経験の違い、そしてこの数年は趣味にもなった MBTI という心理学の性格分類を知って、人にはいろいろな違いがあるから説明しないといけないことは思ったより多いんだって意識してきたはずだったんですけど、結局はここは同じだろうと無意識に無自覚に思っているところがまだまだあったんですよね。だけどむしろそういう無自覚に同じだろうと思ってしまうイットの部分こそ、本当は一番ザットとして明確に言語化して伝える方が伝わりやすくなるんだろうなと感じています。MBTI について考えるときもよく感じることなんですけど、各タイプどうしても自分が普段から当然注目していることはやっぱり当然になってしまって、それをわざわざ認識したり、もっと言えば説明しようなんて思わない傾向が強いんですよね。どちらかというと説明しないといけないと認識できないくらい無意識にそのことを考えているような感覚に近いと思うんですよ。ということは、その説明していないことはイットで、だけどそのイットを前提としてその先を説明しようとするから、イットであるはずのことをザットとして表すしかなくて、まだ説明してないイットをもう説明したザットかのように話してしまう。無意識にそういうことをしてしまうということが多かったなと思いました。もちろん説明するときは専門用語は知らない人もいるのような見えやすい違いは考えたとしても、自分の中にある感覚や考え方をどこから説明すれば前提を共有したことになるのか、つまりイットをできるだけザットにすることができるのか、ここをあんまり意識できてなかったなと実感しました。だからそれが分かった時から、この YouTube の内容を考える時も、この動画の中で触れている内容はできるだけ全て動画の内容だけでザットにすることを意識するようになりました。そう考えるようになってから今までのことを振り返ってみると、結構無意識に他の動画を見てもらおうとか、説明しきれてないけど大体わかるだろうという感覚のイットとしての自分の中にあるままの状態で動画を作ってた気がしますね。むしろそうしている自覚すらなかったということですね。そんな風に説明していないイットがあるんだから、もちろん誤解につながりやすくなるわけで、聞いている側から見ても何かを指していっているように感じると思うし、そうしたらもうすでに自分に見えるものの中からこれかなと受け取ろうとするのは当然の反応だと思うんです。だから聞いている側は
そこにあるであろう that を探して、でも本当は僕の中だけにあるから見つけられっこないんだけど、今見える何かを that として受け取ってしまうと。そんな行き違いや誤解が起きていたんだなと思います。つまり、まだざっととして表現できていない一頭を自分の中に持ったまま、その先を説明しようとしてしまって、まるでざっとがここにあるような言い方になってしまっていたような状態だっただなと思いました。今それが分かった感覚としては、むしろその自分の中にある一頭を探すことが、ざっととしての表現方法が変わるきっかけになったりとか、一頭をどうやってざっとに変換していくか、表現していくかを考えるのも、自分の中にある一頭に気がつくきっかけにもなったりして、すごく楽しいんですよね。で、文章の中でね、ちゃんとざっとにできてるなと感じると、とてもスッキリした気持ちにもなります。だけど、まだまだ一途にすらなっていないような、よくわからない感覚があったりもするし、何かの表紙にこんなことを思ってたんだなと感じることもある毎日です。今後メンバーシップをできるようになったら、そういう一途をお話しする場所にしたいなと思いますので、チャンネル登録をしてお待ちいただければ嬉しいです。最後までお聞きいただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。